るからまた会えるんじゃないの？いつの間にか赤く染まる心ちはやぶる綾瀬さん彼氏いるの？絶対いるって、絶対モテるもん。でもカルタ強くならないと目の前にさえ座れないから頑張らないと。俺この秋は右手のお前に公式戦で勝つ。来年は全国大会に団体戦で出られたらいいなと思ってます。カルタ部作るの難しかったか？あのチームと戦ってみたいなんて。全然ダメだ、全然。そんなに叩いたら机くんが痛いです。諦めるな、まだ粘れる。俺も A 級。私だってずっと D 級じゃないです。負けんでな。私今日はこの墓まで全部勝つから。前へ進むしかない。